はいどうも皆さん、おはようございます、こんにちは、こんばんは。クソレッキ製造工場へようこそ。工場長のリュウです。さあ本日なんですが、あのね、この可愛い子ちゃんたちをですね、ちょっと悪用していこうと思ってましてですね、今日はこの、みかんこというテーマを使ってですね、あの先行ワンキルをしていこうと思います。あのまあ別にね、みかんこって普通に使ってもあの強いテーマなんですけど、ちょっといろいろルート考えてたらなんかワンキルできるなってなったんで、はい、やっていきましょう。で、どういう風にやっていくかっていうと、みかんこの展開力を使いまして、新しくね、制限とか禁止解除されました、このミッシング X セイバーインボーカーさん。これを使って、これレベル32体で出せるんですけど、みかんこって結構レベル32体並びやすいじゃあ並びやすいし、あと、こいつが、戦士族なんで、なんかイゾルテとかも出せるんですよ。だから結構展開力すごくて、みかんこって。この展開力をね、使ってね、相手のライフをね、一瞬で削り切る。そういうデッキです。まあ、ちょっと動かし方は一時説明してでもあれなんで、動画を見ていただければ分かるかと思いますんで、早速ね、やっていきましょう。で、この時のいいところは、まあ、先行ワンキルももちろんできるんですけど、なんか、まあまあ、みかんことして戦えるデッキになってるんで、なんか意外と、先行ワンキルにしてはやれるっていう。普通にみかんことしてまあまあ強いので、まあ、そこの時点でまあまあ強いっていうところがいいところなんで、まあ、よかったら使ってください。デュエル。スタンバイ。割とハンというか、ハンド最強なのでは。およそ最強ハンドなんじゃないこれ。なんか誘発も弾けるし、ディバイナー来てるし、一番初動、あ、これ一応一番初動なんですよね、デグレラディバイナーの。なので、なんもなそうだな。めちゃくちゃ強いですね、これ、普通に。で、一応対象体制付与して、で、大姫ちゃん発動します。これもなんか増殖する時とかいうカード一生使わないからこれ捨てていいな。で、伝承の大見観光を手札に加えながら、増殖する G をぶん投げていく。はい、もうあんならもうゴミ箱にっぽいですね。で、伝承の大見観光発動。大見観光の効果によって大姫ちゃんが出てくる。くびれ、で、伝承の大見観光の効果、アラベスクを墓地を食って、で、大姫効果アラベスクを大姫にサーチ、あ、じゃあ装備で、アラベスクの効果デッキからハレちゃん出していく。おげで、ハレちゃんの効果によってホムラ米持ってきて、で、まずシンクロ召喚します。パワーツールブレイブ、パワーツールブレイブ、おげパワーツールブレイバー君ね、装備カードをめっちゃ装備できるっていう方がありまして、で、これで装備しましょうというところで、まず装備するのがデュランダルーで、これでリナルドを持ってこさせてもろて、 OK、 はい、でですね、ホムラマイ発動で、自分の墓地からみかんこ、ハレちゃん出す。これ炎属性戦士なんですよね。これめっちゃ強いですよね。ということで、リナルド君の、特殊召喚で効果発動して、まあアラベスクなんか拾ってきますか。でですね、一旦文房具ジェットを出しまして、誰ですかっていうね。あなた誰で、文房具ジェット効果、自分を爆破しながらデッキから文房具を出すと。で、これでレベル3が2体来るというも、レベル3のモンスターが2体ミッシング X セイバーインボーカーをエクシーズ召喚、ふーい。そしてインボーカーの効果発動、インボーカーの効果によりオーバーレフィットを1つ使い、デッキからヒロイックチャレンジャーモーニングスターを特殊召喚し、モーニングスターの効果、モーニングスターの効果によりヒロイックコールを手札に加えていく。そして戦速モンスター2体でリンク召喚、現れよ聖騎士の追走、イゾ&ルデ。そしてイゾ&ルデの効果を聞き、さっきイゾルデの効果発動、装備カード4枚、墓地に送ることによってレベル4の戦速モンスター現れろ、終末の騎士特殊召喚効果発動、終末の騎士の効果によって闇属性モンスターデストルドを墓地に送っていく。さらにヒロイックコール発動、ヒロイックコールの効果によりヒロイックチャレンジャーモーニングスターを特殊召喚、レベル4のモンスターが2体でオーバーレインネットワークを構築へ、エクシーズ召喚、現れよ
ャラクシーフォトンドラゴン、そしてギャラクシーフォトンドラゴンのモンスター効果発動、オーバーリミット1つ使い、デッキよりギャラクシーカード、ギャラクシークイーンズライトを手札に加えていく。さらに、ギャラクシーフォトンドラゴン1体でベスペネートダッシュ、自分の墓地で存在する迷わし鳥の効果によってハレちゃんを特殊召喚。これ3回目ですね、ハレちゃん出てくるのハレちゃん過労死、そして、モンスター2体でバリケードベルクリンク召喚、機械族モンスター2体をリンクワーカーにセット、サーキットコンバインあられを現地撃、アウロラドン。こちらラドンでね、なんかシンクロ展開とかは別にしません。はい、今から皆さんにはね、地獄をお見舞いしていこうと思います。でもギャラクシークイーンズライトサーチした瞬間にもうなんか知ってる人いいんじゃないかっていう話はありますけど、さあデストルドーが墓地から特殊召喚し、レベル4チューナーとして、そしてレベル3の、チューナーに、あー、レベル3のトークンにレベル4のデストルドーチューニング、あらあれよダークタイプボンバー。さらに幻獣機アウラドンの効果、自分をリリースすること、自分とトークンをリリースすることによりデッキから幻獣機モンスターを特殊召喚、あらあれよコルトウィング、トークンが存在するためトークンが2個生まれます。ふぅーふぅー、そしてギャラクシークイーンズライト発動、対象コルトウィング、レベルがめっちゃ上がります。ダークタイプボンバーの効果、うおーファイヤー This is ミカンコ MX 先行ワンケン。ちなみにね、あの1個言い忘れてました、皆さん、あのこれ先行ワンキルデッキって言いましたけど、意外と普通に未完コなんでまあまあ戦います。はい、なんかあのゴミデッキにしてはね、まあまあ戦えてうざいそれがいいところ。ガジェットゲーマー、やばー、これテレホンじゃん、これ絶対テレホンデッキじゃん絶対これ。いや、これはガジェットゲーマーのこの2番目の効果、ここに占いよ、これよ、これで相手も終わりよ。オダブツ来た。まあ、言うて割とでも未完工なだけだから、これ結構まあまあまあきついか。いやーマジマジ世界終わったかもしれんまあでもここだけだとガジェットゲームは一番初動ではないので、いやまだまだ可能性は残されている、俺の生きる道はまだ残されている、諦めるな、諦めなければそこで、諦めなければあの試合終了ではない、諦めたらそこで白井終了だって言ってた先生が。これでなんもあっ終わりです、終わりました、遊戯王、遊戯王が終わりました。こいつレベル1なのも終わってるしさ、機械族なのも終わってんだよね。ちょっとさ、テレホンのさ、なんかテキストさ、サイコロ0出るようにしないサイコロ、テレフォンのサイコロだけちょっとゼロを追加しません？ 7 分の1でゼロ出たらさ、ワンチャン展開止まんじゃん。ゼロ出るようにちょっと、なんとかできませんか、コナミさん。テレフォンから見たことねえ展開してんな、おい。聖戦術機タロットレイ。うわ、やべえモンスター来たわ。エンドフェイズ？マジ？なんかよくわからない。なんか、スターダストシフルとかいう意味不明なモンスター出てるけど、一体出たから何がしたいんでしょうか。あー、なるほどね。タロットレイス。裏守備で特殊タロットレイ効果、タロットレイスを反転、なるほど、でタロットレイス効果で、リバースモンスターが特殊召喚される、なるほどね、幻想召喚師、やばいことしてる。さあ幻想召喚師効果、リバーステルと融合モンスターが爆弾する。でもそれはエンドフェーズに死ぬっしょ、エクストリオで。え、あ、ジノフィードのカードはそれぞれ一旦ジノフィード戦闘で明かされてる。あ、それで幻想召喚師のコストを踏み倒してるってこと、やばい、何が起きている今これ。でまた判定すんの、やばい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 ことしてる、マジでこれ何が起きる、
強ない。僕はモンスターを出せないですし、魔法タラパカード発動したらなんかナチュラル X ソリが無効にしてくるらしいです。これどうしたら勝てます？すごっ、シフルのあれなんだね、あの体勢で全部守れんだね、マジ最強じゃん、天才デッキなんだけど。ちょっとその時パクってもいいですか？